はい、どうも、キダレです。ということで、今回の動画ですね、いつもつむつむのね、動画投稿をしてるんですけど、今回はピクミンのね、動画になります。はい。で、もうすでにね、見えてるんですけど、今日のね、動画はですね、ピクミンのマグネットの、動画になります。で、これがですね、本日の4月29日に、発売されているんですけど、全国の、お菓子売り場で、販売されています。もうお菓子売り場でも販売されてるし、一部専門店だったりとか、おそらく、任天堂東京とか大阪の方でも、売られてるんじゃないかなと思います。あと任天堂京都ですね。はい。になります。で、値段がね、だいたい今250円から300円ぐらいなのかな ?280 円ぐらいかな売られてるんですけどね。今回はですね、箱ごと、ちょっとね、もう開いてるんですけど、はい、もうこれ、この状態でもう販売されてたんで、14個。買ってきてます。1箱14個なんでね。はい。で、中身がですね、一応ね、箱の方に書かれてまして、全部で、このマグネットが12種類と、これ裏に12種類の、合計24種類で入ってます。はい。で、ピクミン、何パターンかありまして、それぞれね、同じ種類であれば A、B、C って分かれてたりとか、あと、シークレットではないんですけど、一応レアでチャッピーがね、入っていたりとか、あと、オッチンが入っていたりとかね、光ピクミンとか、新しいね、ピクミンも入っていますよっていうことです。アクリルのマグネットと、あとメモカードが入っているのかな。で、これが10種類なんで、合計34種類入っているって計算になります。まあ、1箱買っただけじゃね、すべて集まらないんで、メモカードは集まる可能性があるけど、マグネットは集まらないってことなんで、最低でも、2箱ぐらいは買うことになるかなと思います。はい、じゃあね、早速ね、開けていきます。はい。で、まあ、一つ、結構雑だね。ちょっと雑だね。はい。はい、ということで、一つ目がですね、青ピクミンですね。これ何番なんだろう。あ、一応これ、お菓子がね、ついてるんで、お菓子ついてる場合は、おもちゃだったとしても、お菓子売り場に並ぶって感じですね。これがですね、これですね、青ピクミンの B ですね。はい。になります。で、一応ね、後ろにもね、この裏にもね、書いてるんですけど、で、裏に、あ、ほんとこっちだね。裏にメモカードが1枚ついてます。メモカードっていうか、こっちカードですね。はい。で、中身10種類もね、ここにちゃんと書いてまして、で今回当たったのが、チャッピーなんで、これかなになります。で、結構ね、パターンがあるんで、ちょっとわからないんですけど、まあ、一応24種類あるうちの今1種類。と10種類のうちの1種類当たりましたよということです。で、あとね、13個開けていくんでね、もうもう1回全部開けようかな。ちょっと余談とかいろいろ話になるんですけど、開けつつちょっと話していくんですけどね。ちょっとピクミンのね、動画投稿をね、前にもしてて、一旦やめてたんですけど、またね、配信とかでね、まあ、新しいね、グッズが入ったりとか、あと、ピクミンのね、新商品が出たりしたらね、また動画投稿していこうかなと思ってます。で、あと、先日ね、1週間ぐらい前に、ピクミンのラムネかな、塩ラムネがね、販売されてたんですよね。そっちね、まだ買ってないんですよね。なんかね、あまりにね、ちょっと、やっぱおもちゃがついてないとお菓子だけじゃね、不評みたいで、あまり売れてなかったです。で、これの場合はもう結構ね、もうなくなってて、あと半分ぐらいあったのかな。これが。一応、もう一箱か、何個か売られてて、一応、イオンモールの方にも行ったんですよ。これはね、ビレッジヴァンガードってところで買ったんですけど、イオンモールの方でもね、売られてて、イオンモールの方はね、結構ね、まあ、午前中のうちにね、そこ7箱かな、もう5、6箱ぐらいあったんだけど、半分ぐらいなくなってましたね。やっぱね、ピクミンね、結構人気らしくて、もうすぐにね、なくなるって感じでした。はい。まあ、結構人気なんでね、ピクミンのグッズ出たらね、もうすぐ販売されて、もう1、2時間でね、もう売れちゃうんですよ。で、任天堂大阪とか東京でもそうなんだけど、もうすぐ売れちゃうんですよね。まあ以前に動画上げてたもの見たらわかるんですけどね、任天堂大阪で買ってきたよってやつ。で、そこに載せてるんですけど、ピクミンのね、ストラップかな、マスコットが販売当日、すごい行列で、で、店員が、なんか補充で持ってきた、マスコットに群がって、もう人がね、もうなんか流しそうめんのごとくね、もう押し倒される、ドミノ倒しですね、なってたんでね、もうね、ピクミンのね、人気はね、凄まじいです。他のグッズと比べてピクミンが圧倒的にね、人気あるんで、もうすぐ売れてしまいますね。
で一応まあ、これね、もしもね全部ね集めたいって方はね、集めたい方はまあ、ランダムね1個当てるっていうね方でもいいんだけど、まあ、ちょっとお高くなってもいいのであればメルカリとかねフリーマーケットで、確定で1個、まあ、ちょっとお高くなると思うんですけど買っていいかなと思います。だいたい1個ね 4,500 円ぐらい売ってるのかな。イワピクミンとかだったら600円ぐらい売ってると思うんだけど、まあ、数日したらね結構安くはなると思うんで今のうちだけかな高いの。はい。で、まあ、僕のね狙い目的にはやっぱりチャッピーかな。チャッピーねワンパターンしかなくて他のねピクミンだとね A とか B とか、C だったりあるんだけどチャッピーだけねA とかないんですよね。はい。これ一パターンだけなので、まあ、出たらかなりいいかなって感じですね。最低これ1個280円ぐらい、もうちょっと安かったかな。で全部合わせたら3800円ぐらいしたんで14個で3800円なんで、まあ他のグッズよりかは安く買えましたよって感じですね。以前ピクミングミの後ろにストラップが付いてるやつがあったんですけど、あれ1個ね350円ぐらいしたのかな、まあ、300円ちょいしたんでねかなり高かったです。何本した、7000円ぐらいはしたのかな。うん、10個入り、いやもうちょっとしたのかな、どうなんだろう、7000円はついたかな。でも結構したんでね、こっちの方が安いんで、こっちの方がお得ってのはあります。ってことで、じゃあね、早速ね、開けていこうかなと。そこじゃまたね。まあ、青ピクミン出てるんでね。あとは、まあ、狙い目がね、まあ、さっき言った、チャッピーなんだけど、光ピクミンもね、欲しいですね。あと、氷ピクミンとか。一応、こっちも載ってるんですけど、A はですね、単純です。で、B は、まあ、ちょっとアクションがあって、まあ、C とかもあるんだよね、C も。うん。まあ、これこけてたりとか。まあ、何パターンかありますよってことですね。ってことで、じゃあね、1個目開けていきます。1個目が、はい。お、チャッピーだ！やった！はい。ということで、早速ね、チャッピーやってみました。これ結構ね、人気だと思います。はい。メルカリで、メルカリの方でね、いつも見るんですけど、ピクミンもなんか出てるかなとか、結構グッズ集めてるんで。これね、結構高かった。500円、600円ぐらいしたかな。高くなったからかなりね人気になるかなと思います。で、メモが、はい、引っこ抜きの種の部分ですね。なので、1になりますね。まあ、番号はないんですけど、これですね。はい。で、次に、3つ目が、はい、ということで、羽ピクミンになります。はい。あと、メモが、岩ピクミンですね。メモカード岩ピクミンです。今のところダブルないですね。まあさすがに10分の3で24分の3なんでね、さすがにないかなって感じです。4つ目。はい、岩ピクミンですね。このピクミンもね、結構ね人気ですね。羽ピクミンはね、なんかあんまり人気がなくて、おそらく、虫っぽく見えるんですよね。で、おそらくそのせいで人気なくて、岩ピクミンはね、なんか見た目ちょっと可愛い感じがして、特徴的なね、ピクミンなんでね、人気はあります。はい、で、裏のメモカードが、白ピクミンという紫ピクミンなんで、これですね。はい。になります。あ、ちなみにこれはね、B になってますね。A 何なんだろう？ A 横向きなのかな？あ、そうだね。A 多分全部横向きだね。はい。すいません。ちょっとね、把握してなかったですね。横向きで歩いてるようなのは全部 A かな？はい。ということで、次、5個目になります。はい。5個目がですね、ウォッチンですね。はい。ウォッチンです。すいません。僕ね、ピクミン3と4をやってないんで、1と2しか知らないんでね。はい、すいません。ちょっとね、そこは、ちょっと素人でございます。はい、ってことで、5個目は、オッチンになりました。で、裏がですね、はい、ということで、さっきと同じですね、白と紫、ピクミンのものになるんで、ここで初めてダブリかな。はい、じゃあ6個目。でこちら、おそらくね、B かな。B のキピクミンですね。はい。でもね、どんどんね、行きます。で、裏が、これ初めてですね、ピクミン乗ってないんですね。はい。ピクミン乗ってなくて、これになりますね。今のところ何個あたりかな？これ6個目なんで、5個。5個かな？カードは5個になりますね。で、次、7個目が、ピクミン。赤ピクミンになります。はい。これはおそらく、B ですね。B になりますね。ピントが合わないね。はい。で、赤ピクミンになって、裏が、オッチンになります。はい。はい、あとね、メモがね、メモがあと4個ぐらいかなと思います。ちょっとね、記憶曖昧なんで覚えてないけど。はい。
でこれが、ピクミン、青ピクミンの C ですね、はい、C になります。で裏がこれおそらく初めてですね、赤ピクミンになります。こけてるやつですね、はい、メモカードになります。で次が、キピクミンですね、キピクミンになります。これが多分 A だね、 A になります。で裏が青ピクミンですね。だいたいメモカードも出てきてそろそろダブり始めるんで、あと、2個か3個ぐらい当てたいと思います。で、こちら10個目ぐらいかな、はい、白ピクミンになります。10個目違うかな、8個目9個目だな、はい、で白ピクミン、これ A ですね、 A になりまして、裏が岩ピクミン、これダブリですね。で、次が、こちら、はい、紫ピクミンです。これ B です、はい、B の紫ピクミンですね、こちらです、はい。で、裏がキピクミンになりますね。これも多分新しいですね、まだ引いてないものになります。で次が、光ピクミン、これ初めてですね、光ピクミンで、裏がですね、はい、あ、最初の方に出ました、種のカードになります。はい、でまだ出てないのが氷ピクミンかな、氷ピクミンはまだ出てないんで、できれば氷ピクミン当てたいんですけど、出るかな、どうなんだろうあ、出た出た、はい、ってことで、これ13個目かな、13個目、氷ピクミンになります。はい、まさかの有言実行ですね、はい、ってことで氷ピクミン、これが、A ですね、 A の氷ピクミンで、裏が、キピクミンになります。まあ、できればもう一回赤チャッピー、チャッピ引きたいですけど、最後は、はい、ってことで、ピクミン、これが C ですね、赤ピクミンの C になります。はい、初めてかな C は、はい、C 出たかな、ちょっとわかんないんですけど、まあ、C 出ましたんで、はい、で最後裏が、なしのカードになります。はい、で、とりあえずちょっと確認していきますか。今のところおそらくピクミンの被りはないのかな、はい、今のところピクミンの被りはないですね。はい、で、カード、後ろのカードがですね、ちょっとね、整理しましょう。いでででで、とこれ取っていくか。はい、ということで、カードが10枚、全部出たのかなと思います。おそらく人気があるのが、チャッピーとオッチンかな、あと岩ピクミンだったりとか人気になるのかなと思います。はい、はい、ということで以上でピクミンマグネットの、紹介になります。はい、今ね販売されているものを完売しましても、また半年ぐらいしたらね、以前のピクミン組の時みたいに、半年こう再販される可能性も十分ありますので、その時にねまた買ってもいいのかなと思います。で、一個一個ね結構安いので、フリーマーケットでもね 4,500 円ぐらいでね、自由に、一個、欲しいもの買えたりできるのでね、そちらでもね買っていいのかなと思います。はい、ということで、以上になります。またね後日、ピクミンの情報が入ってきたりとかね、新しい、グッズ買いましたらね、また動画載せようと思っているので、よろしければ、チャンネル登録と高評価お願いいたします。はい、ということでご視聴ありがとうございました。バイバーイ。